あいたまみのマンガランドオンライン Z 始まりました。マンガランド上野店からご覧の皆さん、上野御徒町店からご覧の皆さん、上野駅前店からご覧の皆さん、北千住店からご覧の皆さん、北千住2号店からご覧の皆さん、綾瀬店からご覧の皆さん、日暮里店からご覧の皆さん、亀有店からご覧の皆さん、あ、亀有2号店さんですね、巣鴨店からご覧の皆さん、大塚店からご覧の皆さん、目黒店からご覧の皆さん、五反田店からご覧の皆さん、六本木店からご覧の皆さん、秋葉原店からご覧の皆さん、門前仲町店からご覧の皆さん、錦糸町店からご覧の皆さん、錦糸町3号店からご覧の皆さん、亀戸店からご覧の皆さん、門町店からご覧の皆さん、松戸店からご覧の皆さん、柏店からご覧の皆さん、元跡店からご覧の皆さん、行徳店からご覧の皆さん、南行徳店からご覧の皆さん、浦安店からご覧の皆さん、越谷店からご覧の皆さん、平和島店からご覧の皆さん、イージーカフェ錦糸町店からご覧の皆さん、高円寺店からご覧の皆さん、三宮2号店からご覧の皆さん、せーの、こんばんは。相変わらずすごい。本日もメイン MC を務めます、まいみんこと相澤まいみです。よろしくお願いします。はい、そして、今回もね、月島競馬サークルで共演しております。はい、彼女をお呼びしました。自己紹介お願いします。はい、噂の爆祭 DNA みおちょりこと佐久間みおです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そしてですね、もう一人美女をお連れしました。自己紹介お願いします。18歳のバレリーナ成田智美です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。成田さん、はい、なんで年齢を言ったんですか。スーパーの結果言われたよ。年齢を言われたことにより私たちの年齢も気になってしまったでしょうね。視聴者の皆さんは佐久間さんは何歳なんですか。18歳の7年目です。18歳の8年目です。はい、ということで、ではですね、番組を一緒に盛り上げてくれるチャットの皆さんを紹介したいと思います。 F さん、こんばんは。こんばんは。今日は F さんから誕生日にもらったネックレスをつけてますよ。お、誕生石ですよ。はい、そして秀武さん、こんばんは。はい、ケイタさん、こんばんは。はい、それからナオさん、こんばんは。こんばんは。間違えた、ネオさんだった。おまるぼいさん、こんばんは。こんばんは。はい、ヤンちゃん、こんばんは。ということで、あら、清楚な美人さんが2人って言ってますけどもね。秀武さん、3人です。3人ですね。数え間違いですね。あ、ネオさん、3人じゃないの笑いとか言って。ちょりちょりさんって来てますよ、ちょりちょり。ネオさん、ですね、ちょりちょりさん、ヤンちゃんですね。ヤンちゃん、はい、ありがとうございます。絶対20歳以上だと思ってたわーって言ってますけどね。誰のこと言ってんだろう、本当に。18歳バレリーナとか言ってね、詐欺集団名とか言って。ここで高弘さん、こんばんは。ありがとうございます。はいね、なんかやっぱ美女がね出るってなったらゲストがどんどん増えていく、なんだこれ。ありがたいですけれどもね、今日も一緒に盛り上げていただきたいと思います。それでは最初のコーナー行ってみましょう。ゲストさん紹介コーナー、はい、ということでですね、まあ、みおちょりはですね、この間、まあ、ちょこちょこ聞いたので、とりあえず置いといて、あ、送るな。いいよ。まず先にですね、成田まなみちゃんからいろいろね、お聞きしたいと思います、はい。じゃあまなみちゃんですね、もう一回自己紹介お願いします。18歳の成田まなみです。成田まなみちゃんは普段どんな活動をしてるんですか。普段は今バレリーナの活動をしていまして、この子バレエ踊るんですよ。そうなんですよ。あのこっちじゃなくてこっちこっちで踊る。むしろどうなの。どう踊るの。いや、バレエって言うとさ、ほら、こっちもさ、思い浮かべる人いるじゃない。まあね、この細さでね、これは思い浮かべないかもしれないですけどもね、何も出ないぞとか言って、あら、そんなもらってるとか言ってますけどもね。そんなね、まなちゃんね、まあね、年齢まだ18歳ということで、若いっすね。いやいや、じゃあ高校卒業したばっか。そうなんですよ。あ、そうだ、卒業したばっかりなんですよ。え、じゃあ何ですか、私下手した生徒っていうことですよね。恐ろしい、イエーイとか言って来てますけども、え、そうだよね。そうです、そうです。なるほどなるほど、うん。ちなみに最近ハマってるものとかあるんですか。最近18歳のハマってるものって何。気になる。おひとやかっぽい、さすがバレリーナって来てますね。最近か、あ、でも最近料理とか作るのにもハマってます。なるほど、18歳なのに料理ができちゃう感じですか。相澤さんは、え、料理、え、あれよ、あれよ、変わって変わって。
何これ何叩いてるの。え、違う包丁トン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 みたいな。包丁こんなにあげないですよ。絶対使ってほしくない。いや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 、使えるよ、あのこうやって何これ何これ混ぜてカレー混ぜてなんかあの魔女のさ、ね、毒入ってそうだもん。愛蔵さんと一回り違うのかとか言って。あ、柴さんこんばんは。こんばんは。ありがとうございます。高校の同級生にこんな美女がいたら困るなって言ってますけど、うん、確かにこの子がクラスにいたらホホホホってなるね。ほんまのほんま18とか言ってね。18ですよ、やばいっすね。はいはい、つま先立ちしたら足の指折れそうになるわとか言ってね。一回りは多すぎでしょって言ってますけどね。ほんとだわ、多すぎだわね。一回りマイナス2ぐらい約一回りだね。やめてよ。そしたらみよちょりだって一回りなんだからね。みよちょり18歳だからそうだった。18歳の7年目、7年目だって言えてない。おばちゃんになるとね、口がまべらなくなってくるから。喋れます。大人見すぎやな、まなみさんとか。いやいやいや、18歳の28年目です。新しいな。28年目、あざーす。むしろ18歳より上じゃん、うん、そうだね。18年目、約一回りとか言って大雑把に言ったらね、約一回りでございますよということで。でも料理、例えば何作るの？最近はビーフストロガノフ作りました。あー、ビーフストロガノフいいですね。ビーフストロガノフ今日作ってくれる？あ、オッケーです。イエーイ、羨ましいだろ。おっさんになってる。ちなみに羨ましいつながりで思い出したんだけど、うん、この間ね、あのみよちょりと岩盤浴に一緒に行ったんですよ。あ、できました。ね、岩盤浴行くのにね、あの温泉みたいなのがついてるところだったんで、まあ、当然ここ裸の付き合い、やばくないですか。全部全部拝んできました。全部拝んで一緒のお風呂入っちゃって、レムシードルー女は三十からだよとか言って、両サイドいい空気だとか言って、同じ扱いされてるから。あー、危ないもう。ビーフシチューじゃないところがさすがバレリーナとか言って。確かにビーフシチューじゃなくてビーフストロガノフだからね。ストロガノフって何、なんて言ったらいいんだろうね。ビーフシチューはカレーのこうぐちょぐちょ版で、ビーフストロガノフはちょっと肉が肉が多めでちょっととろっとしてる、そうそうそう、ハヤシライス風の味を、うん、味、うん、ムカついたとか言って。おまるボーイさん、ありがとうございます。予想通りの反応ありがとうございます。ストロガノフ白菜、え、何 G か G 見たんかとか言ってますけど、はい、見ました。A、G、あれ F だよね。 F、ファンタジーカップだよ。ありがとうございます。ファンタジーな世界にね、ちょっと一緒に、ね、連れてっていただきまして、うん、ファンタジーを生で、ここら辺ぐらいの距離で見させていただきました。今ちなみに見ました。変な汗流すとこで、ね、報告、詳細を報告しなさい。トマトたっぷりのミートソース作ってやろうぜって言ってますけどもね、うん、私がトマト嫌いなの知ってて、こういうこと言うんですよ。さっきも残してたもんね。確かに。みんなでご飯を食べに行って、うん、でなんかサラダを頼んだんですけど、そのサラダにトマトっつう気に食わねえやつがいて、ちょっと締めてやりましたよ。あのハブです、ハブ。超ハブだったもん。あいつハブってやってる。そう、あれミオさん、トマト後でちょうだいって言ってたじゃん。で気づいたら店員さんが持っていかれてたら、あれ店員さんすらハブ。バレリーナさんも隠れ巨乳っぽいぞって言ってますけど、うん、隠れ巨乳です。さすが。この子もこの子も持ってます。クリームたっぷりのやつとか言って、イラッとしたわーとか言って、ね、何ですか、ハヤシライスの生クリームねとか、大人のくせにとか言われてますけどもね。はいはいね、まあ、あの男性陣がね羨ましがっておりますけれども、では今日は、うん、お二人のことをちょっともっとね、いろいろこのこいつらがこいつら男性陣が、知りたがってると思いまして、皆さんのために私が、2人の美女ゲストに一問一答したいと思います。何、いろんなことを聞きますので、はい、どんどんポンポン答えてください。怖い怖い。やっぱりね、
これからの世界ね、こう芸能界に残っていくためにはトーク力というか、はい、ね、こうパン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 って答えられる力が必要だと思いますので、はいはい、インスピレーションで考えないで思ったことを発言してくださいね、はい、でどうしてそうだったのかっていうのは後で聞きますので、はい、とりあえず、なんか聞かれたらそれに対してポンポンって答えていく感じでお願いしたいと思います。はい、どうしても答えられない難しい質問はパス。やった。でもパスは1回までです。うわー、相澤先生怖い、マミーの胸はワールドカップうるせえわ。いつでも試合してますよ。そして美脚のバレリーナさんって言ってますけどもね、あとでね美脚も拝ませてやろうと思います。早速ヒロシかとか言って言ってますけど、ヒロシはちょっと置いといてくださいね。はい、A も持ってるやとか言ってね、いちごの水着貸してくださいってね、 F さんね、安定の F だなお前、今日は2ないねえぞ。はいね、役に立つ質問よろしくということなので、ではまずいきたいと思います。じゃあお二人ともまずは、スタンダードな質問からいきたいと思います。名前を教えてください。はい、成田真奈美です。はい、佐久間美穂です。はい、血液型教えてください。はい、A 型です。はい、B 型です。はい、誕生日を教えてください。はい、1995年2月13日生まれです。はい、1900を言わなくていいじゃん。はい、言って言って、はい、言って。1988年3月14日です。はい、昭和何年ですか。63年です。昭和2だ。平成何年ですか。平成7年です。はい、身長教えてください。はい、身長は158センチです。はい、158センチです。すげえ、みんな一緒ここ。そうなの。じゃあ次、はい、性格を、自分の性格を一言で言ってください。はい、マイペースですね。はい、変人です。好きな食べ物を教えてください。はい、マンゴーです。はい、銀杏です。はい、好きな、あ、嫌いな食べ物を教えてください。はい、ないです。はい、ブロッコリーです。では次、趣味特技を教えてください。はい、趣味はクラシックバレエと書道です。はい、特技は、特技はアイジバランスです。はい、趣味は踊ってみた動画で、特技はフォーク曲げです。はい、次、自分の長所と短所を教えてください。はい、長所はすぐきっぱりと物事を決められるところで、はい、短所は、短気なところです。はい、どうぞ。なるほど、早い、ちょっと待って。長所は、人見知りをしないところで、はい、短所はやきもち焼きなとこです。はい、次、好きな色を教えてください。はい、好きな色はゴールドです。はい、おー、レインボー。それ色も色だよ。はい、好きな場所を教えてください。海です。はい、山です。嘘だ。はい、好きな動物を教えてください。はい、ワンちゃんです。はい、ニャンちゃんです。はい、好きな音楽を教えてください。はい、洋楽です。はい、愛の歌。はい、好きなスポーツを教えてください。はい、クラシックバレエです。はい、ちょっと待って、ケバ。はい、好きな、アニメを教えてください。はい、アニメ、ワンピース大好きです。はい、ルローニケンシン。はい、好きな同性を教えてください。はい、好きな同性、同性、女、異性同性の同性です。マイミンが大好き。やだもう。はい、マイミンが大好き。おい、おいお前。はい、行きたい場所教えてください。はい、富士急行きたいです。はい、ディズニーランド。はい、好きな、好きなじゃない、休日の過ごし方を教えてください。はい、カフェに行ってます。はい、ゴルフの練習。はい、私服の時教えてください。はい、私服、幸せな時、あ、バレエで踊ってる時が一番。はい、あったかい時のお風呂。お、違う、はい、間違えた、寒い時のお風呂。はい、好きなタイプ、好きな男性のタイプを教えてください。はい、包容力ある人。はい、謙信みたいな人。はい、嫌いなタイプを教えてください。はい、束縛器。はい、ねちっこい人。はい、相澤の第一印象を教えてください。はい、かわいい。はい、美人。なんで嫌がって、なんで汗かいてるの。相澤の第一印象から今に、なんていうの、今に対するこうし、なんていうの、印象の変化を教えてください。はい、いや、人生の先輩だなって。はい、意外とおっさんだった。一番大切なものは何ですか。はい、親。はい、親って言われちゃったから。友達。はい、以上です。ありがとうございます。あー、ゲセヌって。どこに対してゲセなかったのか聞きたいですけれどもね。ソックタッチ
って言ってますけど何の話合言葉かとか言ってチョリさんエッチなマジックって言ってますけどもね落ち着けはい、マイミンの取り合いとか言って色レインボーは7色ですよとか言って湯渡り上手な18歳とか言って聞く順番変えた方がいいかもとか言っていろいろテンパる昭和63年とか言ってようかおっぱいは大事よとか言ってね謙信上杉謙信じゃないわそっちじゃないですあ昭和最後か昭和だ嘘昭和だつって変人来たこれって言ってますけどねはいね貴重な昭和63年生まれって言われてますけど、ね、そうだよ引っ張るな昭和成田さん雰囲気あるな撮影してみたいなって言ってますけどもねはい謙信は未練たらしいだしねちっこいよって言ってますけど違う一筋とねちっこいは違うんですじゃあですねちょっと一つずつね聞いていきたいと思いますまあ名前はねもういいですね2人ともニックネームとかありますかうん、こんな風にねチョリはねチョリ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 って呼ばれてますから、ね、いや待ってミオチョリなのみんなミオチョリですって言ったら最初はミオチョリちゃんとか言ってくれてるのに最終的に絶対チョリになるからもうさ原型ないよねさくばミオの原型ないよねそうしかもチョリの元って毛から来てるの、うん、えチョリチョリそうなんかジョリジョリ違うのだから時々ミオチョリとか言う人いるけどジョリジョリいや友達と妹がマジチョリってるって言っててそのチョリがすごい可愛いなって思うかわいいか思ったの響きはかわいいじゃんだからミオチョリってつけてたのにみんな意味を知らないでチョリチョリって呼んでくるからミオずっとケッケって呼ばれてるんだよケッケですミオケやめてはいじゃあケさんとねやだなでも同級生にまーちゃんとかまなみんって言われてますなるほどね、うん、でもまなみんとか多いかもしれないですね、うん、血液型は AAB ですね、うん、何いや何も言ってないです4種類しかないんだから別にいいじゃんね誕生日はいつだっけ2月13日です2月とえ嘘3月14日あすごいあれバレンタインデー付近とホワイトデー、うん、うわすごいちょうどね知らなかった1ヶ月ぐらい生まれでねそうでも年は一回りくらいちゃうじゃん相沢さんもでしょあそうやったチョリースって言われてるよダメこれやっちゃダメなんだチョリ太郎ケケケのミオチョリ新しいでもそれ面白いですねどうケケケのミオチョリあでもやだでもチョリースちょっと気に入っちゃったえ身長はでもみんな一緒なんだねそう絶対そこから体重聞いちゃダメだよ聞かない聞かない一緒なんだからね今の振りじゃない特技あ待って性格マイペース、うん、あでもそうかななんかそんな気しないけど、ね、気遣い気遣い半端ないよね、うん、本当にねできる18歳ですよこの子マミーはおかまの日ですかって言ってますけどもねおかまの日は終わりましたよでホワイトデーが誕生日ってプレゼントが本気なのかお祝いなのか迷うよねそういつも一緒にされちゃうんですいつも雨でしょ大体ねケーキあげときゃいいかみたいになっていいんです祝ってもらうだけいいんです性格はなんだっけ性格なんて言ってたっけ性格なんだろう性格あなんだ変人変人、ね、何が変人わかん自分では分かんないけどみんなお前、うん、変変って言うから25年間これで普通に生きてきたから何が変なのか分かりません何が変なのか教えてあげてくださいねーはい全てです好きな食べ物マンゴーマンゴー好きえマンゴーあでもマンゴー美味しいよね、うん、マンゴー包丁で切った時が超楽しいよね あのさ分かる最初のピーって引いてそっからピローってこうめくってってでこうそぎ落としていく感じねへえトマトみたいな感じうん違うトマト違うてかトマトとか切らないしてか手に持たないしよくわかんないし嫌いな食べ物はないのないんですよ何もないのじゃあ何でも食べれる何でも食べれるもうそこら辺にあるものでも食べれるうんちょっとそこそれ嫌いな食べ物食べ物じゃなくない好きな食べ物銀杏銀杏安定のうちに昭和って昭和の銀杏って言われてますけどそれやだ変人が好きだってチョリさんが一番軽そうだけどって言ってますけども、ね、軽いってどういうか体重ですか体重じゃないわーいでもマナミが一番軽いんじゃないのそうねこの順番で言ったらもう順番とかどれもよくないそれどれもよくないそれはい何ですか
え、採用ケケケとか言って、もうケケケ言わないで、ケケケみんな気に入ってますけど、銀杏銀杏そうだって、あの初めての DVD 撮影で海外にグアムに行ってきたんだけど、グアムでもずっと銀杏食べてた銀杏ってエロいの果たしてん？なんかああいうのってさ、ほらミルクアイスを食べたりとかさ、うん、なんかそういうなんて言うんだろうね、こうグッズ的なさ、こう食べるものとかって決まってるじゃん、うん、DVD 撮影とかって、うん、相手の銀杏なんだね。そうだ、日本食屋さんがあって、うん、そこに銀杏が置いてあったから、うん、もう嬉しくなっちゃって店員さんにも銀杏山盛りで持ってきてくださいって言ったら銀杏臭いねとか言って、臭くないのどんだけトマト嫌いとか言ってますけどもうチョリさんが銀杏にしか見えないそれはやめて、臭いじゃんはい、銀杏ケケケですもう今日来なければよかったいや、いじられるってことは愛されるってことですからね。やばい、相沢さんの枠に行ってる違う違う、それぐらい愛されてるっていうことですからね。はいはい、仕事、ね、はい、そして、次趣味特技ですね。はい、やっぱバレエ、バレエ、うん、バレエ、あと何、愛字、愛字バランス、それは特技、うん、え、愛って、愛ってちゃんと100こうピッてまっすぐいく、え、なんかさ、このここら辺がセクシーにならないやつで柔らかいのとかできますか。じゃあここ押しとく、た縦に、あ、縦にこう前後前後開脚、うん、見えるかな、え、やってもらいます、え、それ見える、あ、じゃあミヤチョリさちょっとこっち来てもらって、そっちそっちのさ、うん、マットでやってもらっていいですか。オッケーオッケー、お願いします。はい、足長いから見える、見える、うわー、やばい、これ見えます、うわー、彼氏がいた時とか、うん、もう超束縛しちゃうとかそういうこと、うん、なんかその、うん、自分が好きになったらもうこうなっちゃうから、うん、なんかこう他の、高校の時とか仲良く、彼女さんと、うんうん、彼女さんと仲良くしてても、うん、いいなーって思って、え、どういうこと、どういうこと、でその彼女も最悪だったの、え、すごい、彼女さんと仲良く、そう、彼女さんと当たり前でしょ、普通に付き合ってるの、ああ、で、その彼氏さんのことを、ミオチョリが付き合ってるんじゃなくて、うん、彼氏と彼女がいて、そう、いて、ミオはその彼氏さんを好きになっちゃったの、うん、彼氏、うん、彼女いるとか最初知らなくて、ああ、なるほどね、そう、すごい恋愛、もう暴露してますけど、ああ、大丈夫か、そうね、今日、すごいオフモードになってね、まあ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 、いいでしょう、で、それで、まあ、好きになっちゃったと、なっちゃった、うん、で、それで彼女さんに、めっちゃもう、やきもちを焼いてしまう、そう、しょうがないんだけど、うん、でもいいな、いいなと思ってて、もうそれで火つけたりとか、いや、違う。え、それで家に火つけたりとか、そうそう、あの、その子の教科書焼いたりとか、そう、やめてあの時のあれ、経験ありであの時、教科書焼かれたのこれかとか言って違った、学年違った本当だよそうで、うん、その彼女さんと別れたっていうのを聞いた時に嬉しくなっちゃって、その彼氏呼び出して、うん、で、別れたのって聞いたら、うん、なんか別れたよ、しかも振られてて、男の子が、うわー、今超へこんでる時だ、そうなのに、あ、そうなんだって笑顔しちゃって、ほんとバカだったなってあの時思うでもチョリさんは懐に入るのうまそうねって言ってますけど、なんかそういうのあった
ったよね、南くんの恋人っていうさドラマ知ってる、うん、あ昔さなんか深田恭子さんとかが出てて、うん、なんか深田恭子さんがちっちゃくなっちゃって、うん、で南くんのこのポッケになんか入ってみたいなやつがあって、 あれなりたかったな、あんだけちっちゃくなったら可愛いじゃん、メロン食べたい、え、どうしたの？どっちがマイペース？昔から夢があってドラえもん大好きで、ドラえもんでスモールライトでちっちゃくなるでしょ、でちっちゃくなったら、うん、絶対あのねメロンの中に入りたいっていう夢があったから、ちっちゃくなるつながりでスモールライトからのメロン食べたいだったんだね、そうそうそう、難しいわそこまでの連想ゲームできる人あんまりないからねミオチョリマスターなら分かるのかい犯罪会話とか言って横連盟でチョリさん、その笑顔のまま火つけるの、火つけてないから俺はそういうこと言うからあの視線はチョリさんだったとか、勘違いです F さん、チョリではありません知ってる知ってる、あ、高橋由美子さんか、深田恭子さんじゃなかったっけ、忘れちゃった、2回やったのか、そっかそっか、銀座ですれ違ったことある、どうでもいいわ、おめでとうございますおめでとうございますはい、ということでね、なるほどなるほど、え、じゃあ、好きな色レインボーって待って、早いんだもん本当はピンクとか好きだけど、なんかこう色レインボーって出ちゃったんだもん好きな場所、カフェ、よくカフェとか行くの、カフェ行くんですよ、どこら辺のカフェとかが、あ、でも、うん、私鎌倉行って、おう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 、鎌倉のカフェ行って、鎌倉のカフェってさ、すっごい美味しいのいっぱいあるよね、そうなの、すっごい美味しい、鎌倉、そう、鎌倉、鎌倉、江ノ島とか、うん、江ノ島とか鎌倉って、うん、結構なんかソフトクリームとかもね、そうそうそう、なんかいろんな味があってすごい美味しいんですよ、みんな行ったことあります、マンミンはちっちゃいトイレのおじさんね、何の話もうどうでもいいわもうちっちゃい話終わりました、あのミオチョリのメロン食べたいで終わりましたはい、なるほどなるほど、え、好きな場所どこだっけ、山違うの、海っていうか、海だっけ川だっけ、海っていうから海山って出ちゃったの、あ、行きたい場所でしょ、それ行きたい場所、そうだっけ、あれ、うん、なんて言ったっけ、好きな場所はカフェって言って、どこだっけ、あ、ん、なんて言ったっけ、なんて言ったっけ、忘れちゃった、あ、なんて言いましたっけ好きな動物が犬、ニャンちゃん、いやでもミオ犬派なの、なんて言ったんだよじゃあえ、でもさ、犬派と猫派に分かれるじゃん、みんなどっちですか、うん、なんかそれって何が違うの、犬派と猫派、あ、でも犬が好きな人はなんか男の子もそういう系統好きになるって聞きます、どういうこと、犬と猫、猫は、うん、気まぐれとか、気まぐれツンみたいな、そう、ツンデレ、え、じゃあ S が好きってこと、あ、そうかも、猫好きな人は、そうかも、で、犬は、ワンワンだから優しい人とかも、夏、人懐っこい、なるほどね、うん、でもそれだったら私も猫がいいかもしれない、うん、え、S 好きなんだ、 S な人がいいですね、なんかだって M な人だとさ、すぐ私の支配下に置けちゃうじゃない、あ、確かにだからね絶対に猫とか言って、柴犬飼ってるぜとか言って、江ノ島はシラス丼食いたかった、あ、食べた食べた、シラス丼なんてあるんだ、そうそう、え、美味しい、新鮮で美味しいの、本当に、朝一で行かないと、あ、朝一で行かないとないの、いや、うん、そうそう、ないの、そうなんだ、シラス丼ってあのちりめんじゃこでしょ、あのシラス、あの生を朝仕入れて、うん、漁師さんが取ってくれてそのまま食べるから美味しい、すごい美味しいの、ジャコしか乗ってない、うんうんうん、気まぐれが可愛い、一途じゃなくていいとか言って、そうそう、あ、なるほどね、うん、猫タイプ、気まぐれな女の子がいいってよ、一途じゃなくていいの、え、一途じゃなくていいの、え、じゃあ浮気しまくっていいってこと、ネオさんの彼女は、マジですか、え、ちょっと今日午後行ってくるわとか言ってそういう言い方もあるよちょっと今日さ、ちょっと行ってくるわちょっと行ってくるわどっちも可愛いよって言ってますけどもねチョリさん天然とか言って、天然マイペースですか相沢さんは犬っぽいよねって言ってますけどもね、忠実忠実、超犬っぽい、もう忠実、すっごい見ない方がいい、それから好きな音楽、あれ音楽聞いたっけ、うん、聞いたよね、うん、
あ、洋楽？洋楽が好き。あ、そうなんだ。どっちかと言ったら洋楽。そう、洋楽。例えばどんなの聞くの？洋楽だと、アデルとか今最近聞いてますね。へー、全然わかんねえ。へーって言ったじゃん。何がちりめんだとか言って、浮気はダメ。あ、レオさん浮気はダメだって。最初は女子狙いの高校だろとか言ってね。楽しいよね、こんな美女いたらね。お持ち帰りするよね。何目線なの？おっさん。ちなみに、うん、好きな音楽、好きな音楽は愛の歌って言っちゃったけど、もう分かんない、もう早すぎて、なんか出てきたのボーンって。好きなスポーツは、うん、ゴルフ、ゴルフとクラシックバレー。あ、そうだ、クラシックバレー、こっちがゴルフって言ったのか。そう、最近ね、マナミにゴルフ教えてもらって、ゴルフにハマってるんですよ。ゴルフってさ、やっぱりあれなんですか、なんかこう当たるの？当たる当たる。最初は当たらないのが多いらしいけどね、チョリね、センスいいんだって。そう、え、センスいいの？だってね、そうそう、3振り目でね、うん、もう当たるようになった。3振り目って、うん、そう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 、ね、え、うん、そうなの、うん、え、でもさ、ちょっと皆さん想像してみてください、この2人のあのゴルフウェア姿を。どうですか？どうですか、これ、あのゴルフウェア着てほしくないですか？あのミニスカート、ピッチピッチのこのポロシャツに、もうピッチピッチのミニスカート。やばいですね、これです。それありがとうございます。今度さ、うん、あの今度ゲストに来るときはさ、2人ともゴルフウェアで来て。あ、よ、来たい、ね、うん、全身ゴルフウェアでさ、ね、おソロね、買おうって言ってたの、ね、いいじゃないですか。ちょっと見て、なんかティッシュ持ち帰っても手をつけられない前にとか言って、いいんですいいんです、一生手つけられるんでね。女でよかった。お持ち帰りされたいとか言って、 F は持ち帰られたいのか、マリンはゴルゴの命も得意そうだとか言って、妄想が膨れ上がるなとか言ってますけどもね、スーパーファミコンとプレステ3並みの反応のスピードの差ですねとか言ってますけど、スーパーファミコンがこっちかで、プレステ3か、誰がスーパーファミコンや。待って待って、ゲームボーイいるから。違う違う、なんだっけ、なんだっけ、一番最初スーパーファミコンの、ファミリーコンピューター、ファミリーコンピューター。やっとスーパー、おい、誰だインベーダー。はい、ということで、そして、まあ、好きな同性ね、相澤真由美さんということでね、分かってる、本当にエコだね、エコだね、真由美さん大好きです、エコだね。映って映ってる。私より先によだれをすするなとか言って、チョリは競馬の騎手のユニフォームがいいですよって言ってますけど、あー着てみたい。でもさ、騎手さんのユニフォームもピッチピチやのね、あれもいいかもしれない、あのスパッツみたいなやつじゃなかった？そうそうそう、ね、あのスパッツみたいなの履いてほしい。そっち上じゃなくて、上って何？多分上のなんだっけ、ピチピチ、上もピチピチ、下もピチピチ、いいじゃないですか。ピチピチ行きましょう。カメラマンさん、いい仕事してるなとか言って、アイを持ってきてマイミーを殴ろうとか言って。いやー、これはね、盛り上がりますね、今日楽しいね、楽しい。はい、休日の過ごし方、はい、なんて言ったっけ、なんだっけ、あ、そっか、カフェ、カフェでゴルフか、ゴルフの練習だ、うん、ゴルフの練習、でもさ、2人とももうラウンドとか回ってんの？私は行ったことない。あ、マナミは、マナミは回ったことある。そうそうそう、で、回ったことはまだないけど、今打ちっぱなしで練習するってこと？そう、まだね、あの、当たりはするけど、まっすぐちゃんと飛ばないから、飛ぶようになったらグリーンにね、行ってみたいなと思うんだけど、 なるほど、ちょっと2人にね、あの、誰か教えてあげてください、これゴルフをね、よろしくお願いします。ここに募集してます。宛先はこちら。やってみたかったこれ。やりたくない、宛先はこちらって、チョリさん似合いそう、キシコス、ええー、ね、妄想とか言ってますけどもね。私は、私は、うま、うま乗る、乗る、マイミンに乗る。アイホース、マイホース。私服の時、私服の時、幸せの時は何してる時？バレエやっぱ踊ってる時、公園で拍手もらってる時、うん、公園で踊るの？いや、違う、公園天然、公園でのほうね、天然、あなた人の見ないとこの公園で踊るの、いい子か、いい子か。俺、生まれて初めての打ちっぱなし、真上に上がったからだ、公園
みよも真上に上がったの。マジ？そう、しかも、まなみんが見てない時に真上に上がって、カンって当たったの。うんうん、痛いじゃん、それ。言ったけど気づいてなかったのが一番辛かった。高弘さんが、ど天然って言ってますけどもね。そういえば、高弘さんって言えばね、あれじゃあ、みよちょりの初恋の人じゃんね。初恋、名前がね、名前が一緒。初恋の人の名前教えてください。私は、ゆうきくんでした。ゆうきくん、ゆうきくんいますか？ゆうきくんに改名する人。ゆうきくん、マイミン、馬面じゃねえわ。失礼にも程があるな。天然ですねって言われてますけどもね。頭いいんだぞ。ごめんなさい。やべやべ、放送事故、放送事故。はい、ね、好きな男性のタイプ、なんだったっけ、私だ、包容力、包容力のある人、うん、でもやっぱ18歳だったら年上とかの方がいいの、うん、年上がいいかもしれない、うん、ね、確かにね、なんか年上の男性に憧れる年代だよね、18歳くらいって、うん、そうだね、あ、でも、うん、チョリはショタコンだったから、うん、ショタコン、ショタコンなの、ショタコンって何、あのロリコンの逆バージョン、女の子、あ、じゃあ小学生が好きなの、うん、今は違うけど浜田辰臣さん大好き、え、11歳かな、11歳、しかもさん付け一応先輩すいません、あのちょっとゆうきくんに改名した人が多すぎてゆうきばっかりになっちゃったんですけどゆうきくん、はい、すいません、ちょっとゆうきくんがいっぱいいる事故なんですけどそんなひろしコーナーって言われてますけどね、ちなみに私のね、あの初恋の人がひろしくんって言うんですよ、はいはい、少年天然で変態かよとか言って変態じゃない変人って言ったの変態と変人は違うの、変態はこっち、おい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 、そうだわはい、嫌いなタイプは束縛する人、うん、なるほどね、うん、え、じゃあ、やきもち焼きは嫌いなの、やきもち焼き好き、あ、好きですね、うん、そうですね、空気の読めることね、いい子か嫌いなタイプはね、ちっこい人って言ったけど、うん、え、でもさ、束縛されたいタイプでしょ、どっちかと言ったら、うん、束縛はされたくないの、うん、自由がいい、でも、うん、でも愛されたい、愛されたい、焼き餅は焼かれたくない、焼き餅は焼かれたい、焼かれたいかいあれ、あ、違う、あの、うん、全部報告しろとか、うん、なんかどこ行くな、あれはダメだ、うん、何時以降はどうするなとか、細かい人は嫌だ、あ、うん、細かい人が嫌だ、なるほどね、まあ、ねちっこいってことでしょ、そうそう天然だとか言ってやっぱり天然だっつって違う、チョリさんのあだ名がどんどん増えていくんですけどケケケのなんだっけケケケのなんだっけ、ケケケのミオチョリあれケケケのチョリ、ケケケのチョリ改名しましたブログ名変えようかな今ブログ名なんだっけ、脂肪と夢をトレードしました、うん、お、脂肪と夢をトレードしました、チョリね、12キロ太ってたんだよ、バレー部だった時、うん、152センチぐらいで53キロぐらいあって、うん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 、まん丸ぷくぷくしてて、うん、そっから、12キロ痩せたから、それ今40、ね、何キロだっけ、あ、1とかだったけど、ちょっとまた増えちゃったペロンはい、はいってね、オマルボーイさんも変態とって、なんかオマルボーイさんの変態が発覚してるんですけど、いつの間にか、そんな情報はどうでもいいです、じゃあ次行きましょう、ヤリさんの第一印象、ヤリさんの第一印象、第一印象は、まあ褒めてくださって、なんかっけ、かわいい、あ、かわいい、うん、美人いや、落としてないからね、落としてないからね、あ、じゃあさ、これぐらいでいいっすかやめて落としたみたいになるからやめてでも今は、今は尊敬する人、うん、ちょっとなんかもう落ちちゃいますね、これで、ね、尊敬する、ケケケの銀なんて言われてますけどもう美代もチョリもないゲセヌ尊敬する人が消せるってどういうことやねまあね、一応ね、あの、相沢真由美のマンガランドオンライン Z ですからね、まあ、そこら辺はね、気使って褒めてくれてますけどもね、おじゃじって行かないね、おっさんって、まあそうなんですけどね、それはね、多分見てる皆さんもそう思ってると思いますけどもね、うん、うん、はい、で、一番大切なもの、親、
まあね、親はね大事にしてほしいですしね、うん、で大切大切なものじゃない、ねえねえ大丈夫今日大切どうしたの大切なもの友達はい、ということでね、はい、友達ね何人いますかさっきさ話しててさこの質問友達何人って怖いよねとか言ってたやつじゃん言わないって言ったじゃん何人言うかなと思ってゲセヌとか言ってゲセヌはい、はい、台本通りですとか言ってね、G カップ美人って言われてるんだけどなんでファンタジー A カップって言ってるのに G カップにしたいのでもさミオチョリはさ完全にさ相沢枠だよとか言って今日はアシスタントさんがいないから頑張ってるんだそうですよミオチョリはね今日地位の代わりに地位の代わりをしてねって私がお願いしたので今日いつもよりねはっちゃけてくれてるわけですけどもねやっぱりあの普段月島競馬サークルではですね、うん、あの爆祭発揮してね可愛い感じですのでね、今日はちょっといつもよりも、だいぶテンション上げて頑張ってくれてますのでそこら辺はケケケで、うん、はいお願いしますケケケでですケケケでって自分で言っちゃったよはいねではでは、まあ、2人のことがね、よく分かったところ で、次のコーナーに行きたいと思います。はい、その前に2人告知があったらじゃあちょっと言っていただきたいんですけれども告知ある人告知下手くそか告知かけてもらえまずですね、まなみちゃんはなんかあの写真の、うん、なんだっけなんかやってるんですよ。あそうだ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 今月の15日に美女ごよみというサイトで、うんはい、ちょっとあのちょっと露出が多めのやばいさせてもらっていますので、やばい美女好みで検索すれば見れる美女ごよみで検索美女ごよみで検索すれば、はい出てきます。15日からなんで北条がめっちゃうなずいてんの楽しみにしてんじゃねえよそう、いやー15日からなんで、はいはいはい、投票してくださると嬉しいです。お願いします。え、それ投票するとどうなるんですか。投票すると、うん、来月1位になれたらまた、うん、またどんどんまたどんどん脱いでくれるということで違うと思うよ。またどんどん脱いでくれる、うん、まなみちゃんが見れるということなの で、みんなで投票して脱がせましょう。おはい、自由な番組だなとか言って、うん、F さん今頃F さんが言うそれまなみ色白やなって言ってますけどね、べっぴんさんでしょ、うん、私の友達は全員べっぴんさんなんですよ。べっぴん古いとか言うな、お前らだってべっぴんって言うだろもう聞こえちゃうんだ声が聞こえちゃうんですね、何を言いたいか聞こえちゃうんですねはい、脱がないからとか言ってね、美女子の美女子読み美女子読みでええのが見れるのかって言ってます。ええの見れまして見てください。最中とは戦ってます。見てくださいって言われてはい、おっさんに注意してくださいとか言ってはい、そしてねみよちょりはね、月島競馬サークルで、はい、はい、あの、うん、この間もね一個前のレースみよちょりだけ当たるとかいうね、うん、やっぱ爆祭を発揮しておりますので、ぜひぜひ、はい、の方もチェックしていただきたいと思います。見てくださいね。次はビクトリアマイルですね、うんの予想を、私たちしたいと思いますので、うん、今週もねぜひチェックしていただきたいと思います。今週は多分私も前に戻れるんじゃないかと思ってるんでる、はい頑張れ頑張れじゃねえよデラべっぴんですねって言われてますけど、ね、ありがとうございます。ドヤ顔のマイミンのピントを外すカメラマンさんナイスとか言ってどういうことどういうことおやじとか言って、生まれてから別品とか言ったことないなとか言って、ひでたけ嘘ついてんじゃねえぞお前、ひでたけさんっていくつだろう、1年ですっぽんぽんとか言って、うん、いやそこまで脱がせないわ、さすがに花びらぐらいにとどめとくはい、ということでね、まあ、2人のねブログなんかもねチェックしていただけたらなと思います。みおちょりはね10万人アクセスブロガーでございますので、そちらのブログの方もぜひぜひチェックしてください。ください。はい、そしてですね、マミは返品って何いつの間に返品されたのその前に買ってもらってないんだけどあれだ、別品つながりでしょこれ。え、別品つながり、別品返品、ああなるほど引用法
よく頑張りましたああ、あ、ママ、マリン様、ベベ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 シャンですね頑張れよしかもベ何回言ったらいいか分かんないから、ベ6、ベかける6とかにしといてもらっていいかな。そしたらちゃんと読めるからさ。それはそれで分からないと思う後ろでもいいから1段高くしてほしいなって言ってますけどもね、後ろでもよくないです。前に戻りますから、はい、そんな感じで、では次のコーナーいきましょう。ファッションチェックコーナー。おお、はい、ということで、ではですね、このスタイルのいい2人をですね、ちょっと、起立していただいて、くるくるしていただきましょう。じゃあまずは F カップさんからお願いします。名前呼べばいいかなじゃあF カップさん、くるくるしてください。お願いします。はいね、ジーンズに、また上がかわいいな、チョリリーかわいい、ありがとうございます。チョリの今日のファッションポイントは、ファッションポイントは夏か春かよくわかんない感じはい、ありがとうございます。いやでもね、ほんとミオチョリはね、すっごい女の子らしいんですよ、うん、で、またこのね、すっごい上が可愛くてフェミニンな感じなのに、下をね、こうパンツで締めるというね、このなんかこう可愛さというかね、可愛さとちょっとクールさをね、混ぜ合わせた感じがすごくいいですね。ありがとうございます。さすがおしゃれね、おしゃれリーダーでございます。そしてじゃあまなみちゃん、起立ということで、はい、生足来ました。これは見て、この足の細さ、細い、やばいですね。ちょっとくるっとしてもらっていいですか。そしてですね、このね、ダボシャツ、エロいですね、これね、はい、ね、もう、ここをね、このゴロゴロしてるね、ということでね、ありがとうございます。はい、今日のファッションポイントはちなみに、今日はちょっと、あの、本当はジャケット着てきたんですけど、はいはいはい、白の、ちょっとお嬢様感を出そうかなと思って。なるほど、出てた、出てた、バレリーナ感出てますよ、いいですよ。じゃあまずこれ脱いでみようか乗っちゃうから細い、色白って言ってますね。はいはいはい、おー美しいデニムかよって来てますけど、あ、わーい、ありがとうございます、はい、あの三村さん風にって言われてますよF カップとか言ってファンタジーって来てますけども、はい、じゃあお座りください。はい、はい、やっぱりオマルボーイさんは変態だなとフェミニンね、相沢くんも拾いなさいとか言ってますけどもね、真似してね、いけたらね、いやいや真似したらまずいだろはい、ということでね、生足が10代ですねって言ってますけどもね、肌出せる10代いいですね白い、仕草が色っぽいってきてます。 ありがとうございます。フェロモン出すぎだもん。フェロモン出すぎてて、隣に並ぶと緊張するもんもう本当にあぐらかこうかな、もうはい、ということで、ではでは次のコーナー行きたいと思います。ガチアツ討論コーナー、イエーイ。はい、まあ、今までですね、結構自然な感じでマイペースな感じでですね、進めてきた番組なんですけれども、あ、やべ、なんか LINE 開いちゃった、間違えて仕事っつってね、ですね、今ニュースを開こうと思ったんですね。このコーナーだけはですね、真剣に、ニュースを、題材にしてですね、そのニュースについて、真剣に討論し合うコーナーになってます。はい、みおちょりさんとまなみさんと、はい、それから、こちらのね、皆さん、それから観覧の皆さんとですね、みんなで、この話について真剣に討論していきたいと思います。はい、それでは、まず記事を読みますので、どんな内容か聞いててください。はい、ギャング中学生単車一個化で、バイク連続窃盗10人摘発、大阪府警ということで、ミニバイクを8台盗んだとして大阪府警の少年課は、8日窃盗容疑でいずれも、中学校3年生で14歳の少年8人を逮捕、1人を書類送検し、当時13歳だった少年を家庭センター児童相談所に通告したと発表した。少年らはバイクに乗りたかったと容疑を認めている。府警によると、少年らは幼馴染で、10人中8人は同じ公立中学校の同級生、中学校名を、関して一家とかファミリーとグループを名乗り、同市内で盗んだバイクを乗り回していた。リーダー格の少年14歳が単車1個かと声をかけると、手頃なバイクを物色し、自転車のサドルでバイクの鍵穴を壊し、ドライバーをねじ込んでエンジンをかけていたとみられる。ガソリンがなくなると空き地や川に捨てていたということで、中学生がバイクを窃盗して、まあ、その捕まるという、内容なんですけども、まあ、中学校のね、窃盗事件って、実際私が先生をやってた時もすごいあって、やっぱりなんだろう、万引き、っていうのがこうなんか一番なんだろうね、
こう学生のうちからも起きやすい事件というか、うん、なんか例えばなんだけど、うん、その店に行って洋服を盗むとか、うん、そういうのではなくて、例えばなんかこう身近なさ近くの商店街みたいなところに行って、うん、なんか駄菓子を盗むとかさ、なんかそういうもの、うん、鉛筆とかさ、うん、そういうのを盗むものがなんかこう昔はさよくさ言われてたけど、今はもう違うみたいね、うん、盗む規模がさ、盗むに大きいもちっちゃいもないかもしれないけど、うん、本当になんだろうな、そこら辺のさデパートとか、うん、でも普通になんかこう中学生高校生とかが盗んじゃったりとかいう事件があるらしくて、うん、もうなんかバイク盗んじゃうって、だってバイクってね、うん、すごい一生懸命こうお金貯めて思いを込めてバイク買ったかもしれないわけでしょ、うんうん、そうで、それをこうなんかこう行こうかみたいな感じで簡単な感じで盗んじゃう、ガソリンなくなったらポイってするんでしょ、うわ、そうだからその自転車がさよく盗まれたりとかが結構多発するんだけどね、うん、中学生高校生くらいだともう自転車とかのレベルじゃないってことだよね、うんでもなんかその盗まれた人ももちろんかわいそうだけど、盗んじゃう多分中学生とかってまだ先のこと分かってないから、まあみんな盗もうぜっていうやつがいるからそこに従っとかなきゃとか、盗んじゃったりするのがかっこいいって思ってる時期とかがあると思うから、確かに中高生の子供関係のさこうなんていうの、関係って複雑じゃない、なんか一人に従わないとさ自分が外されちゃったりとかというのもあって、それが怖くてとかさそういうのもあると思うんだけど、あのまなみがその実際高校生だった時とかも、うん、なんかそういうのこう周りで聞いたこととかある？いや私の学校はなかったんだけど、うん、他校では結構あったって、まあ、でもね結構ねバイク盗まれたって、マジっすか、私は自転車でも5台くらい盗まれたけどね、そう、うん、あ、でも盗まれたね、自転車もそうだけどさ置いといた方が悪いっていう感じにならなかった、そう、ね、それがおかしいよね、うん、でもね、もともとさだって窃盗は犯罪なわけじゃない、うん、でそれを盗んだ方が悪いみたいなのももちろんさこっちだってさ、うん、あの盗まれないようにいろいろするけど、うん、でも今あれだよ、自転車だって鍵、うん、あの学校でもさ3つつけてとか言うもん、でしかもその鍵の種類も100均とかでさ俺安いやつ売ってるじゃん、 あれだともう簡単に切れちゃうから、 あのバイクとかにつけるさあのガチャンってつけるやつわかる、うんうん、それをもうつけてくださいみたいな、あ言われた、そういえば学校でそうじゃないと盗まれちゃう時代ってどうよっていうね、鍵買ってんのにね、そう鍵の意味だしね、男子がバイクに興味を持ち出す時期だからねって言ってますけどもね、やっぱ男の子はそういう時期にバイク乗りたくなるのかね、高校になって16になったらもう原付とか、あそうか、免許取れるから、憧れるとは思うんですよ中学生も、うん、俺も高校入ったらもう免許取るなみたいな、うん、ただそこで我慢するってことをできなくて、うん、もう仲間内で盗みに行っちゃうと思う、そうでも確かに今の現代は忍耐力がどんどんなんか低下してる気がするよね、うん、なんか我慢しなくていい時代になってきちゃってるじゃん、うん、だから自分がこのここは我慢しなきゃいけないとか、例えばだけど携帯を今授業中だからいじってはいけない、我慢しなきゃいけない、でも結局ほらいじりたくなっちゃって携帯依存症みたいな感じで気づいたらいじっちゃうみたいな、うん、だからそれだって結局我慢ができないからなっちゃうわけじゃん、うん、でそういうのがどんどんエスカレートしてって、うん、こうなんか盗んじゃったりとか、うん、そういうこともしてしまうのかなっていうのがあるんだけど、真面目ん何ですか、マイナスドライバーで簡単にエンジンをかけられるのよねって、なんでFさんが知ってるんですか、5台とか多すぎだなとか言って、うん、でも確かにすごいよね、うん、そんなにいっぱいなんか駐車場に置いてなかったとしたらしゃあないねって言ってますけども、でもさ駐車場に置いてたとか置いてないとかの以前に、うん、それをこう盗んでもいいみたいなさ、そういうのがやっぱいけないと思わない、うん、なんかもちろん駐車場にちゃんと止めてない大人だってそれはそれで悪いと思うけど、うんうん、結局だからまあそういう大人を見てるからね、子供もあれしちゃうのかな、そうなんだよね、うん、少年やし思いっきり怒ってあげればいい、そうでそれでこの間の先週の討論にもつながりますけど、結局さ今先生が本気でさ怒ったりとか、うん、あの生徒に注意しようとしたらさ体罰だのさ、うん、なんか言葉の暴力だのとかさ、うん、なんか言われたりそのするわけじゃん、だから先生は先生ですごい言葉に気を使いつつ、うん、手を挙げないようにしつつ、でもこう先生とかさ生徒とか親とかが思いっきり怒ってあげろと、うんまあ、言うわけでもあの、まあ、学生からしたらみたいなさ、うん、そういうのがもうずっとねこうぐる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 してますよね、なんだろう、寂しいのかな、かまってほしいんじゃない、でもそれはあるかもね、うん、愛が足りてないとは思いますね、うん
うん、全体的に昔は大人が怖かったからなって、まあ、怖かったからその大人に怒られてた子供が大人になって、うん、なんか自分があそこまで怒られて嫌だったから、うん、ちょっとなんかこう優しくなろうと思ってみたいな、あ、そういうのなったところを、うん、つけ込んでみたいになっちゃったのかな。駐車場とか駐輪所に置いてなかったら盗まれたのか撤去されたのか区別がつかないけど、まあそうだね、そういうところに置いてなかったんだけど、いるならそういう人の話も聞いてみたいねって。まあ確かにね、いろんな人の意見をねちょっと聞いてみたいところですけどね。まあなんかそういう問題もね、まあいろいろあるんですけども、とりあえずまあ窃盗はいけないということでですね、まあ私たちがねせめて怒れる大人に、ね、なりたいですね。ちゃんと注意できる、電車とかでねわーって寝てる人とかをね注意できるような大人になりたい。まあ怖いけどね、刺されたりとかするとかもあるからあれだけど、なるべくちゃんとできる大人になりたいなとね、そういう判断とか区別がきちんとできる人間になりたいなっていうのはもう本当にこういうさ番組とかでも訴えていった方がいいと思うし、もうテレビとかのさ業界とかがちゃんと発信していかないとダメだと思うんだよ、うん、結局そういうところがさなんかいいじゃんみたいな空気作っちゃうと、うん、そういうのに憧れちゃうからね。そこはきちんとね、みんながね見てもいいなと、その遊びでやってるんだなとかさ、そのドラマでやってるんだなっていうのの区別をねつけても欲しいなと、うん、そうだね、そういうとこあるかもね、うん、なんかこうゲームとかでも怖いゲームとかをいっぱい見ても現実と分かんなくなって人刺しちゃうとかいうのもあるじゃん、最近そういうのが多いからね、うん、マナーの悪い大人に注意して喧嘩になったことあるっていうけどね、まあ、そういういろんな問題もあるんですけれどもね、まあせめてここのマンガランドを見てくれてる皆さんはそういうね、自分自身そういう人でありたいなと思いたいですね、思いましょう、頑張りましょうということで、今日のねガチャ討論コーナー終了としたいと思います、それではですね、さっき討論にも密かに参加してくれてた、イケメン北条さんをお呼びしたいと思います、うん、北条さんコーナー、北条さん、はい、じゃあ本日の漫画を紹介お願いします、はい、今大河ドラマでやっています、はい、八重の桜、おお、漫画になってんだ、やっとコミックになったので、なるほどなるほど、はい、ちょっと内容を説明お願いします。そうですね、今回はちょっとあの裏に書いてあるストーリーの方お願いします。時は幕末、会津藩で砲術指南の役目を担う山本家に三女として生まれた八重、幼い頃から娘修行よりも薙刀や剣術を好んだ彼女は江戸遊郭から戻った兄角馬の影響で西洋の銃に興味を持つようになる、うん、そんな男勝りの八重だったけれど幼馴染の大倉は彼女を女性として意識し始めてあれっぽいじゃん話し方、あれこの間のなんだっけ、名前が出てこない、平治、平治じゃなくて勇者ヨシヒコの、佐藤さん、そう絶対意識したでしょ今、絶対そうだよ、そんなことないですよあ、じゃあいいです、バッサリではではですね、本日まなみちゃんがゲストで来てくれてますので、まあ、ルローニケンシンの、ね、代表になっていただいたので後でちょっとルローニケンシン情報を言っていただきたいんですけれども、その前にまなみちゃんのね、好きな漫画を紹介していただきたいと思います、はい、まなみちゃんの好きな漫画は何ですか。私はピチピチピッチが大好きです。ピチピチピッチ、はい、ピチピチピッチって何だっけ。人魚の話なんですけど、はいはい、あのこれ何、チャオ仲良し、仲良しです、仲良し、そうそう、人魚伝説から来た愛と歌の物語です、うん、おーいいですね、はい、愛と歌の物語、まなみちゃんに似合いますね、はいはいはい、森本レオとか言われてますけど森本レオだったのよくわかんないよくわかんないよくわかんないかいとりあえず読むことに必死だった、はい、なるほどねはいはい、それでルローニケンシンのこの間大名になっていただきましたが、はい、ルローニケンシンのじゃあちょっと情報をお願いします。情報はですね、最新情報は、うん、と映画ぐらいまでしか出てこなかったから、まあ、ね、分かんないんですけど、はい、ミオチョリ的に好きなシーンがあるので、うん、あ、いいですね、おすすめシーンお願いします。はい、やっぱり宗次郎戦でしょう、宗次郎戦でしょうということで、宗次郎戦のどんなところが、瀬田宗次郎っていう子がいるんですけど、宗次郎っていうのは、うん、その何だろうな、幕末の時代が終わって、うんうん、戦乱の世が終わって、うん、明治維新が起きてこう平和になったのに、うん、
その平和をいやいやって言って、うん、俺のやっぱり世にするぜみたいな、まあ、簡単に言うと、うん、悪い連中が獅子雄一派というものがいまして、うん、その獅子雄さんっていうトップの右腕にいるような、うん、若い男の子なんだけど、その人の戦いですよね。それが瀬田宗次郎っていう子で、うんうん、その子と謙信が戦うんですけど、その瀬田宗次郎はなんでニヤニヤすんの？天かける竜のひらめきで前見を攻めたいとかいう人がいたり、あとピチピチ五感が好きだとか言って、ね、あのヤンちゃんっていう変態がいたりとかね、はいはい。彦星十郎 vs 富士のシーンもいいねって言って、ああいいですね、うん、まあ、そんな感じでですね、あ、まだ言いたかったんだけど、はい、まだね言いたいということなんですけれども、それはですね、また次ゲストに来てもらってですね、またこういう感じか、はい、語っていただきたいと思います。語りたい、はい、ということでですね、じゃあ漫画大名ルローニケンシン引き継いでいただいて、はい、ピチピチピッチのですね代名になっていただけますか、はい、お願いします。ということで本日はですね、バレリーナの成田真奈美ちゃんとみおちょりでした。はい、ということで、来週もねまたねいろんなゲストさん来ますので、はい、みんなで盛り上がりたいと思います。それでは皆さん、また来週、バイバーイ。バイバーイ。